小林彩香の愛キャンパス。アベマラジオマイガールミーツ英会をお聞きの皆さん、こんばんは。ここからのお時間は別冊マイガール小林彩香の愛キャンパス。今月このミニコーナーを担当します、声優の小林彩香です。はい、もう今日は12月の7日ということで、昨日の6日の21時に私のファンクラブのアンドが開設されたんですけれども、皆さん楽しんでくれていますでしょうかね。なんかもうドーンと出た私のアンドのビジュアル、実はそう、皆さん気づいてるかもしれないんですけれども、そう、私の大好きなコニックスさんが絵を描いてくださって、もうめちゃくちゃ可愛いでしょ、可愛いでしょ、みんな見た瞬間わっこれはって思ったんじゃないでしょうか。そんな可愛いアンドに仕上がってるわけなんですけれども、コンテンツもすごく充実していてですね、1日1愛花もあるし、占いもあるし、そうだよ、あの年賀状、年賀状、私から年賀状が届いちゃうよっていうのも今年ありますし、毎日楽しめるコンテンツ盛りだくさんになっていますので、皆さんぜひぜひ毎日ね、アンドを楽しんでいただけたらなと思ってます。さて、この別冊マイガールではリスナーの皆さんと毎回いろんなテーマで楽しんでいきたいと思ってますが、その前に今日もプレゼントがあります。今日放送するアイキャンパスの前半戦と後半戦、それぞれ最後にキーワードを発表しますので、その2つのキーワードを書いて番組に応募してみてください。抽選で1名様の方に写真集の宣伝ポスターをサイン入りでプレゼントいたします。ですので前半も後半もお聞き逃しのないようよろしくお願いいたします。それではこの企画に行きましょう。写真集愛花超先取り発表会、イエーイ。まあこんな企画が今日あるということで、まあ自分で言うのもなんなんですけれども、まあ今日の放送は超超激レアだと思います。12月の11日火曜日に発売されます私のファースト写真集愛花の中から貴重なカットをどこよりも早くちょっぴりだけ、ちょっぴりだけで見せちゃいたいなというコーナーでございます。今回の写真集は台湾で撮影したんですけれども、なんか皆さんもね、なんかどこで撮ったんだろうってなってたとか思うんですけど、そう、台湾なんです。早速1枚目を、激レアのどこよりも早く公開しちゃう激レアな1枚目、こちらでございます。ドン、おー、なんとデコだし、うわー、こちら今回の写真集では、あんまりこう私前髪をこう崩したことがあんまりなくて、前髪全上げみたいなのあんまりなかったんですけど、今回ちょっと新しいことにいっぱい挑戦してみようっていうことで、ちょっと前髪を上げてみてっていうカットでございます。ノスタルジックな感じの街並みで撮らさせていただいて、すごい、なんだろう、お寺なのか、なんかなんて言ったらいいんだろう、京都みたいな、ちょっと派手な京都みたいなイメージがあって、なんか新しいものと古き良きものがこう融合してる街というか、すごく だからちょっと新しい感じもして、なんか私的にはすごく、あ、素敵な場所ってすごく思いましたね。え、さあ続いてもう2枚目いっちゃいますか。2枚目、ドン、はい、こちらこちらはですね、まあこれ4人乗りのね、あの自転車を一人で運転してるところなんですけれどもこちらはね、あのフェリーで移動してサイクリングをしたんですけれども、なんかね、これ本当は電動自転車なんですよ。ぐるぐるって思った以上にぐるぐるって進むから、あのね、分かると思うんですけれども、裾、あの長いんですけど、
あのズボンかな、ズボンの裾が長くてこのズボンを巻き込むっていうなんか軽い事故があったりやばいって言ってごめんなさいなんか巻き込んじゃいましたとか言って、でもう途中からあのそれを巻き込まないようにちょっと細心の注意なんか やりながら危なくないようにゆっくりゆっくりこのね、運転方法をちょっと身につけたっていう感じのところですね。すごく楽しかったです。じゃあ続いて3枚目ドン、おー来ました、太極拳でございます。これね、衣装もすごく可愛いんですけれども、この大勢の中に混ざってやりに行くっていうのがすごいちょっと恥ずかしかった時でもあって、なんかね、先生、師範っていうのかな、この白い服を着た前にいらっしゃる方、先生なんですけれども、なんかね、このポーズができるまでは絶対にやらせないみたいな感じになって、こうとかちょっと、ね、こういうポーズとかもねすごいし習いましたよ。すごいね難しかった、思ったより。だからこの時はすごい必死な顔してる、多分この先生をちょっとでもチラ見しながらね一生懸命やってるところですはい、続いてじゃあ4枚目ですね、じゃん、お、こちらはね小籠包だね、小籠包を食べてるところです。これがまたさ美味しいんだよね。小籠包大好きで、小籠包は絶対に食べたいですって言っていて、何個食べた、何個食べただろう、どれぐらい食べたんだろうな、でも4個ぐらいじゃない5個も食べてない気がする3、4個だった気がする。やけどはちょっとした、でも小籠包はやけどしてなんぼだと思ってるんで、小籠包はやけどするほど食べたい、やけどしてまででも食べたいぐらいですね。そう、冷めたらねあんまりだしね。あ、まだあった、これなんだ、あ、そうか、あ、これ小籠包食べたやつと焼きそば食べてるやつもあるんだ、これ焼きそばです、美味しかった。なんかね、何焼きそば、ソースではなかった、塩焼きそばみたいな、で麺がすごい太かった、そういう感じですね。で2日目の夜は火鍋を食べたんですけど、すごい有名って言って、ここはすごく有名なところですって言って言われて連れててもらったんですけど、めちゃめちゃ辛くて、私もなんかすごいスタッフさんには意外に 辛いものは問題なくペロッといってましたって書いてあるんですけど、全然辛くて喉痛いなって思いながら食べてましたいやみんな結構ヒーヒーしてて、もうあーって汗かいてて、なんかもう本当に熱いみたいな。でなんか1リットルぐらい入ったなんかペットボトルで、みんなウーロン茶頼んだらそれが出てきて、すごいみんなガバガバなうわーって飲んでて、でウーロン茶があっちのは甘いんですよ、甘いからなんかあちょうどいいわみたいななんかもはやちょうどいいみたいな感じで飲んでたりとかしてて、いや食べ物も美味しくて、いやもういろんなことができて本当に楽しかったです。そんな写真集になっております。あ、もう一枚あった、もう一枚あります、どん、あ、また食べてたアイスをこれは食べてるんですけれど、こちらね2日目の夕方らしいですよ。スタッフさんからの撮影の予定が押していたので、私は急ごうと思っていましたが、本人とスタッフからアイスが食べたいとダダをこねられ、仕方なく購入、かっこ笑ってただこねてないんですけど、いやでもねこれだって、だからアイス食べてなかったらこういう写真撮られてませんからね、よかったですね、よかったよかった、美味しかったし、よかったよかったはい、ということで大公開してまいりましたが、こちらのね写真集は12月の11日火曜日に発売されます。私のファースト写真集アイカの中から貴重なカットを今回はどこよりも早くお見せしちゃいました。どうでしたか？なんとなんと、この後の後半戦でも激レア写真ちょっぴりお見せしたいと思いますので、お楽しみに。さあそれではここで前半戦のキーワードの発表です。キーワードはやけどしてなんぼ、やけどしてなんぼです。
なんでこれなんだろうって感じですけれども、皆さん聞いてたら分かりますよね。はい、ということでこちらのキーワードとこの後のアイキャンパスの後半戦で発表するキーワード、こちらの2つを書いて番組に応募してください。抽選で1名様に、写真集の宣伝ポスターをサイン入りでプレゼントいたします。後半戦もお聞き逃しなく。では引き続きアベマラジオマイガールミーツ A 声をお楽しみください。このお時間のお相手は小林愛香でした。小林愛香のアイキャンパス、小林愛香のアイキャンパス、皆さん改めましてこんばんは。アベマラジオマイガールミーツ A 声の中でお送りしていますミニコーナー、別冊マイガール小林愛香のアイキャンパス。今月このミニコーナーを担当させていただいております、声優の小林愛香です。さて早速ですが、今日はなんとプレゼントがあります。先ほどお届けしたアイキャンパスの前半戦の中で発表したキーワードと、これからお届けする後半戦の最後に発表するキーワードの2つを書いて番組に応募していただくと、抽選で1名様に写真集の宣伝ポスターをサイン入りでプレゼントいたします。なので今回も最後までお聞き逃しのないようよろしくお願いいたします。それでは後半戦も大好評のこちらからいきましょう。解決 iPhone。 はい、こちらのコーナー、私自ら皆さんからいただいたお悩み相談メッセージに電話で直接お答えしちゃおうというコーナーでございます。では事前に募集したお悩みメッセージの中からこちらの悩める子羊ちゃんにお電話をしたいと思います。はい、山口県にお住まいのあやぴんさん、あやぴんちゃんにじゃあ電話をしてみましょう。これかな。もしもし。もしもし。もしもし。あやぴんちゃんですか。そうです。おお、あやぴんちゃん、小林愛香です。こんばんは。こんばんは。はい、ちょっと悩みを聞いてもいいですか。はい、うん、うん、今、まあ、うん、社会人で、うん、まあ、仕事をやってて、うん、で、まあ、もうちょっと、来週でちょっと25歳になるんですけど、うん、なんか、まあ、このままでいいのかな、じゃないですけど、うん、まあ、やっぱりやりたいことを、まあ、見つけて、こう、うん、踏み出そうか、どうしようかなっていうのですごく、そっか、まあ、悩んでて、うん、ちなみにだけど今は何をしてるんですか。今は飲食業。あ、飲食業、はい、何をやりたいなって思ったの。ちょっと芸能関係で、おーおー、うん、マネージャーとかそういう親方さんっていうか、おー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 、で携われたらいいなっていうのは思ってて。すごい。でもすごい素敵だと思う。なんか、私はだけど、うん、なんかいくつになっても、はい、こう、夢はあっていいと思うし、うん、何かこう、なんだろう、やってみようかなって思うことがあるんだったら、やってみた方が私はいいと思ってて。うん、でも、なんか、そうですよね。だから仕事だからね、自分の生活がかかってることだからってことだよね。すごい悩んでるんだよね。なんかその目指す、そのマネージャーやってみたいなっていう思ったきっかけとか、そのなんで思ったとかって。と、まあもちろんアイキャン含め、うん、昔からやっぱりちょっとこう芸能人こう頑張ってキラキラ輝いてる人たちを、うんうん、ファンとして応援するのがすごい好きで、うんうん、その、うん、なんだろう、熱量っていうか、そういうのを生かして、うん、仕事にできたらもっといいのかなっていうふうに思ったり、うん、でもすごくマネージャーさんもね、
大変だと思うし、そうですよね、うん、でも私は踏み出してみるのもありかなって思います。うん、なんか後悔はしてほしくないなって私は思っていて。そうですよね、一回きりですもんね人生は。そうだよ、私も後悔はしたくない。そうだから、うん、やらない後悔するよりはやった方が私は、あ、まああの時あんなことやっちゃったけど、まあ頑張ったからいいよねみたいな。うん、うん、でもどうせやるなら強い意志を持っていた方がきっといいもんね。うん、だからやっぱり中途半端が一番ダメだと思ってるので、うん、そうだね、もうやるって覚悟を決めて、うん、でも腹くくって行くっていうのは。そうだね、そうですね、もうだからしたいなと、きっともうそこしかもう見えなくなったら私はもうその決意を応援したい。ありがとうございます。またなんか進展だったり自分がちょっともう決めたとかってあったらまた教えてください。はい、何でも何でも聞くので、はい、お手紙書きます、うん、待ってる。ありがとう、はい、ありがとうございます、うん、ありがとう。じゃあ頑張ります。頑張ってね。はい、ありがとうございます。はい、頑張ってほしい。あやぺんちゃん頑張ってね。はい、ということで、さてさて続いてはこちらの企画に行きましょう。写真集アイカ超先取り発表会、イエーイ。はい、こちらのコーナー前半戦に引き続き12月の11日火曜日に発売されます私のファースト写真集アイカの中から貴重なカットをどこよりも早くちょっとだけお見せしちゃいますというコーナーでございます。はい、じゃあもう早速1枚見せちゃいましょう。ドン。はい、こちらは夜市でね、金魚すくいをしてるところなんですけれども、よし金魚やるぞと思って金魚のすくおうと思ったら、もう入れた瞬間に髪がスンってこう溶けていくっていう髪で、だからその多分ね、その間に溶けるまでの間にどうにかねこう金魚を取るっていうゲームだったんだよ、きっと3回チャンスがあるってことだったんだと思うんですけど。あとチーズドッグ、チーズドッグね、私ずっと食べたかったチーズドッグをまさか台湾で食べれるなんて思ってなかったので、もうめちゃくちゃテンション上がってて、でみんなもえなんか食べようかなってぐらい私は大喜びしました。もうそれでイエーイイエーイみたいなやってました。すごく美味しかったです。じゃあもう一枚いっちゃいますかね。どん、こちら、こちらはね台湾有数のパワースポットらしくて、あのパワーをいっぱいいただけた、すごいねいい写真もいっぱい撮れたのでぜひ見てほしいです。はい、続いてドン、こちらはどんなポーズだよって皆さん思いませんか。これねなんか日本語で言うとなんか虹の教会っていう意味の場所らしいんですけれども、でみんな並んでいたので私たちもみんな並んで待ってたんですけど、カップルばっかりでどうやって撮るんだろうなって思ってたら、まあ、三脚自分たちで持ってきてたりして、三脚ボンって立ててで行って二人でなんかイチャイチャしたんですよ、こうやってなんかラブラブしてなんかイエーイみたいな、ハートみたいな、なんかギューみたいな、チューみたいなやってて、へーってなって、これはここではこういうポーズをしなきゃいけないのかもしれないっていうことになり、で私もまあこれはハートの半分をやってます。なのでまあこれはもう私はもうフリー素材だと思ってるので反対側にね合成していいんですよ、同じポーズしてなのでまあ私とねハートを作って楽しんでいただけるショットにはなってると思いますはい、続いてこちら、じゃーん、あらかわいい。こちらはですねサイクリングショップ、レンタル屋さんなんですけど、あのワンちゃん、そこで飼われてるワンちゃんなんですけど、あのねすごい人懐っこくて、よしよしってやっても全然大丈夫だったので、触ってる嬉しそうなカットですね
はい、続いてこちら、じゃーん、おー、こちらはもう車で3時間移動したのでかなり時間がかかったんですけれども、行ってよかったなってすごい思った場所で、これも崖っぷちのところというか、もう独特ですよね。なんか砂漠なのか、なんだろう、草が生い茂っているのか海なのかもう分かんないみたいな場所で、もう本当にわあ、ここは絶対に絶景、ここはもうみんな来たいだろうなっていう場所でした。なんか風がね本当に強くて、急遽三つ編みになったりとか、まあ、帽子も一生懸命押さえてるっていうちょっと風を感じたショットなんですけれども、本当はこんな感じに仕上がっていますね。もうこちらもね、まあこの近くにはパイナップル売り場っていうか、パイナップルのねなんかお店があって、で店があってね、でパイナップルも取ったというか貸してもらったんですけどねそれでなんかそのカットは発売中のマイガールボリューム25に先行カットも掲載されているようなので、ぜひぜひそちらもチェックしてみてください。ということで今回はたくさん私のファースト写真集アイカ12月11日に発売となりますので、皆さんよろしくお願いいたします。また写真集の発売記念イベントが東京は12月の16日日曜日、大阪では12月の27日木曜日に開催いたします。ぜひぜひ写真集をゲットしてイベントにも遊びに来てください。そして私のファンクラブ&が12月の6日昨日ですね、開設されました。毎日楽しいコンテンツ盛りだくさんですので、詳しい情報は私のツイッターなどなどチェックしてみてください。それではここでお待ちかねの後半戦のキーワードの発表でございます。キーワードはハート半分、ハート半分ですやっぱこれは皆さんにもやってほしいのでね、やっていきましょう。これでもう皆さんとね楽しんでいけると思うので、じゃあこちらのね前半戦と後半戦の2つのキーワードを書いて番組に応募してください。抽選で1名の方に、写真集の宣伝ポスターにサインを入れてプレゼントいたします。それでは別冊マイガール小林愛香のアイキャンパス、来週も楽しんでいきましょう。ここまでのお相手は小林愛香でした。また来週、小林愛香のアイキャンパス。